そこには可愛い命が響き合う保育園があります。福岡市鷹取保育園。子どもたちは自分たちが飲む味噌汁の味噌を毎月100キロ作っています。世界中の食べ物を集めてきて、それでもって抗酸化性物質、がんをですね、防ぐ力がどのぐらいあるかと、食べ物によって抗酸化性の強さ、それやってみますとね、味噌が第1位。食事じゃないかなっていうのにやっと1歳ぐらいで気がついて、戦前はアトピーなんて何のことかもかよくみんな感知しない時代でした。お薬ではどうしようも感知しないということにぶつかった時にね、先人に習って和食に帰れということに気づいたっていうのがあります。玄米、味噌汁、納豆、伝統的な和食で育った子どもたちがキラキラ輝いて見えました。赤い目玉のサソリ